スノーマントリリオンでミリオン大ヒット期待。メグロレン主演映画で新曲、SBY、書き下ろし。スノーマンがメグロレン27主演の映画、劇場版トリリオンゲーム、監督村尾義明、来年2月14日公開で主題歌を担当する。作品のために書き下ろされた新曲、SBY で、メグロは、朝焼けのような、夕暮れのような静けさが、 始まりも終わりも感じさせるミディアムバラードになってます。とアピールした。劇場版は同名漫画が原作で、昨年7月期に TBS で放送された連続ドラマの続編。連ドラでは目黒演じる天生の人たらし男、春が佐野隼人26、演じる中学の同級生、学徒企業。型破りな方法で成功を重ね、巨大企業を買収した。 劇場版では日本初のカジノリゾート開発を舞台にこれまで以上の強敵に立ち向かう。